送中の TV アニメおにゃんこぼんより第4話のあらすじ場面カットが公開となった。おにゃんこぼんは女子高生のカリスマであるまこみなとりかりこの最強タッグがプロデュースするオリジナル 3DCG アニメーション。史上最愛のおせっかいな神様おにゃんこぼんが女子高生の悩みを歌とダンスで解決する、歌って踊れるダンスアニメ。あるある、2017秋アニメ一覧。今回10月27日金曜日より順次放送開始となる第4話おにゃんこぼんの休日だねのあらすじと場面カットが到着したのでご紹介しよう。あらすじ継承略。第4話おにゃんこぼんの休日だにゃ神様にも休日はある。久々の休日、使徒たちがいなくなった宮殿でおにゃんこぼんが散歩していると使徒たちのメモを見つけてしまった。中を見ると衝撃の事実が。作品情報継承略。アニメおにゃんこぼん。あらすじ。私は猫ではにゃい。史上最愛のおせっかいな神様が JK の悩みを歌とダンスで解決します。西アフリカの天空神おにゃんこぼんは昔は人々を間近で見守っていた。しかしある時一人の老女がヤムイモを打つとキネでついていた拍子に誤ってキネをおにゃんこぼんにぶつけてしまった。おにゃんこぼんはあまりの痛さにトラウマを抱えた。それ以来おにゃんこぼんは人々を心配しながらも人と直接コミュニケーションを取ることをビビりながら自分の部下である使徒と呼ばれる精霊たちを使って人々の問題を解決していた。今日も日本の放課後の教室で女子高生が悩んでいる。ダイエットに恋に試験勉強ヘリップと悩みは尽きない。おにゃんこぼんは使徒を派遣し強烈なアフロビートの歌とダンスで悩める彼女たちを救う。キャスト内田心霊、大平俊也、まこみな、りかりこ、ほか。スタッフ原作アスミックエース強風トマト。チーフプロデューサーまこみな。プロデューサーりかりこ。監督菅原壮太。シリーズ構成脚本尾中武。キャラクターデザイン末政光。放送配信情報ミックスチャンネル。